そうですね、まあ、ロマンティックな衝動というタイトルをつけたのは、なんとなく最近ちょっと忘れがちなロマンティックな気分、歌を通してロマンティックという気分をこうもう一回こう掘り起こすといいましょうか、はい、味わうというか、忘れてしまっているロマンティックな感情というのが、みんなこう若い頃に恋をして、うん、大恋愛をしてって、そのはずなのに、なんかこう今はあまりそういう思いというものが、ロマンティックな思いというものが薄れてきてしまっているという、そこをもう一度かきたてようというような、そんな意図がありまして、自分にとってもこうロマンティックになれる曲っていうものをあえて、選曲してみました。そうですね、もちろんこの広いの原いっぱいとか、その昔から歌っている曲もありますけれども、私がいつも学生時代にいつも先輩たちが歌っていて胸がキュンとしていた七つの水仙というフォークソングですとかですね、こう新しいオリジナルでも、ちょっとロマンティックな気分がをかき立てるようなものですとか、あとは普段なんか今までこういう曲を歌うことはなかっただろうって思っていたんですけれども、生まれて初めて愛の賛歌っていうのを自分が歌ったらどんな表現で歌うんだろうっていうところをちょっと歌ってみたくて、愛の賛歌とか、うん、ちょっとこうロマンティックな、作りに、なっている部分が相当ありますね。日頃疲れてらっしゃる方、落ち込んでいる方、それから元気な方も、それから恋愛に悩んでる方悩んでる方も悩んでない方も、このロマンティックな衝動を通して皆さんと一緒に、愛を考えたり恋を感じたり、そんな自分の中にあるいろんなものを掘り起こしてみて、一緒に楽しんでいただければ最高だなと思います。会場でお待ちしていますので、ぜひ皆さんでお誘い合わせていらしてください。お待ちしています。